68kg の契約で行われます。忍アマラーとそして奥山貴博の対戦です。2月大会では北斗健太郎を相手に判定勝ちを収めました忍アマラー、自力の強さを見せつけたわけでありますが、果たして今日の相手に対してはどうでしょうか。今日の相手は日本ウェルター級1位の選手奥山です。忍は前回より絞れてますね、はい、お腹あたりが。前回お腹あたり気になりましたけど ね、今回少し絞れてるんじゃないですか。あの調整に関してはこれ問題なさそうですかね。まあ、まだ完璧じゃないですけどね、だいぶあの試合間隔を空けてましたんで、前回はね、まあ、それでも自力で勝ちましたからね、今回は少し前回よりももっといいんじゃないですかね。なるほど、期待できそうです。そうで奥山はね、前回同じモンゴルのうちの事務所属、新興屋所属のチン軍、ずっと下地練習してたんですけども、奥山に土つけられましたからね、はい、でまた今回もまたモンゴルね、忍はチン軍の兄貴分になりますから、しかも実績、日本での実績もありますしね、日本のキックボクシングでも MA キングでチャンピオンになりましたし、はい、WPMF のムエタイのタイトルも取りました。いやそのブランクを上げてますけども、実力に対し関してはね、申し分ないので、そのモンゴル勢自信持って出てきますよね、はい、あミドルキック。ただこの今階級 SB で日本ウェルター級1位ですよね、はい、奥山もここをこじ開けないことにはベルトは見えてこないので、はい、まずは左フックを出しましたが、これはあまり効いてないというアピールをしました忍です。ハイキックを出す、まあ、この階級を引っ張っていきたい奥山です。ただ前回のその陳軍戦に関してはその奥山、その陳軍もね、奥山も2人とも警戒しすぎちゃって、はい、ああ今どうだ、いいパンチ当たりましたよ。サウチャイダー、おー忍に当たったか、これはダウンか、これダウンだね。なので、いいパンチ当てましたよね、今奥山がダウンを取りました。今打ち合いの中ですかね。そうですね、そうですね、はい、打ち合いのドア玉だと思いますね、ちょっと早すぎて分かる、はい、ただこれでエンジンかかると忍もパンチの打ち合い強いですからね、はい、さっき今左フックを当てました忍です。忍も強いパンチを持っています。お互いにどうでしょうか、パンチの当たる距離まで右、忍の右、まあ、花奥山の鼻をかすめましたね、はい、で前回その陳軍戦で奥山も陳軍もものすごく消極的な試合をしましてね、警戒をしすぎて、はい、でその反省を踏まえて奥山選手は今回気入れてますからね、うん、今のダウンに関しても、その前回のね悪いところを、はい、精神的に悪いところを直してね、前出てきますよね、はい、奥山が出てくるところサイドキック止めました。さあ今度はまた打ち合いで右、これはどうだ、ダウンではありません。奥山の右、そして膝、左、近い距離です。大江さん、かなりこうパンチが当たる距離になってきますね。怖いですね、この交差はね、はい、右、忍の右、続けて当てました。忍のパンチも強いものがあります。右連打できました。もう時間がありません。第1ラウンド、ここでゴング、第1ラウンド終了。いやかなり近い距離での打ち合いになってきました。第1ラウンドは奥山が一度ダウンを奪いました、まあ、忍は年齢的にも38ということで、もうこれはラストチャンスのところは、ね、否めないんですけれども、はい、まあ、前回勝利、忍が勝利した相手はシュートボクシングのチャンピオンなわけでね、健太郎ですから、はい、これはやっぱり健太郎に勝利した忍はこういうようなマッチメイクになるのは当然なんですけども、ここで毎パンもう一歩乗り越えることでクリアすることによってシュートボクシングの中で中心人物になりかねないですからね、重量級のね、ただまあ24歳の今、ね、ウェルター級1位の奥山はシュートボクシングの名前を背負っている以上は負けちゃいけない相手、この階級を背負っていくことが期待されています。奥山隆弘、このラウンドもさらなる圧力をかけなきゃいけないですね、はい、さあ第2ラウンドが始まっています。1ラウンドはダウンを取られた忍、今日はこのミドルはいいテンポで打ってますね。そうですね、いつもねこの長い距離の使い方が忍はうまいんですよ、はい、この左ミドルね、そこから落とし、はい、
中へ入ってきてのパンチの連打ラッシュ、もうきついパンチ、重いパンチ持ってますよ、だから健太郎はそれでやられましたからね、はい。まあ、2009年のライズを最後にリングから遠ざかっていた忍アマラーです。今年の2月大会ではあの北斗健太郎から判定勝利を収めました。やはりこの地域の強さを発揮いたします忍アマラーです。得意の距離、少し離れた距離からのミドルキック、あるいは強いパンチを持っています奥山隆弘。このラウンドは慎重に来ます。あ、また近い距離になってきた。組を混ぜます。近い距離、奥山を狙いに行く。あ、バックスピン、蹴り技を多用しています忍アマラ。奥山の顔が一瞬上がりました。組んでから投げでしょうか。引き離します。投げは付き合わないですよね、はい。どうでしょうか、あの攻撃は先に忍の方が仕掛けているように見えますけども。そうですね、いや、奥山もうまく対応してますし、今日はあの後手に回ることもないですしね、はい。右、はい、ね、ああいう鋭いものも出していきますし、ね、前回の試合とは全く違いますね、はい。ただ忍がちょっと出鼻をくじかれたような感じがあるんで、リズムに乗り切れてないですよね。あ、そうですか。だからリズムに乗ってないうちに畳みかけた方がいいですよね、はい、奥山は、また近い距離でパンチ当たります。奥山のパンチ、投げを狙いますが、これはシュートポイントにはなりません。あれで体が返ってればね、はい、ポイントになったんでしょうけどね。あの察知してましたね。そうですね、組んで膝を使っていきます。立ち技総合格闘技、立ち技バーリトゥードとも言われていますシュートボクシング。この立ったままでの投げ技も認められています。さあ打ち合いになったところで残り時間が10秒切ります。第2ラウンド、もう時間がほとんどありません。そろそろパンチで、ここでゴングです。第2ラウンドが終了。これ3ラウンド勝負ですね。今のラウンドはちょっと首に回りましたからね、お互いね、はい。どうでしょう、このラウンドに関しては1ラウンドほどのこう打ち合いというのが見られませんでしたね。 そ,、まあ、そうですね、ちょっと1ラウンドで警戒、忍の方が警戒してましたよね、はい。1ラウンドのダウン取られてるところもありますしね、さて試合はこの後ファイナルラウンドへと突入いたします。最後のラウンドです。最終ラウンド、2月大会では北斗健太郎を破った忍アマラー、前回以上のコンディションが見られます。おっと、また近い距離、ちょっとお互い焦ってますね。パンチが大きくなってますよね、はい。奥山はこれ何狙ってますか。ちょっといいパンチ当ててるんじゃないですかね。空振りになります。お互いこう一発も狙ってきてるんでしょうか。そうですね、今そういう形になってますよね、しかも思いっきりのね、はい。だからそれを、こだわりすぎてパンチが大きいですよ。だからパンチが大きいとなかなかね、はい、当たらないですよね。まっすぐストレート、もちろんその返しで大きいフック、これはいいことですけども、はい。ただ今ね、荒い攻撃がお互い今序盤をね、この空振りを作りましたよね、はい。だから少し手数、一発目の一発目で銃をこだわらずにワンツースリーと当てていった方がね、もちろん、当たっていきますね、はい、パンチはね、ただね、今日の忍はちょっとその1ラウンドでダウン取られているのがあって、そのリズムに乗り切れないままこの3ラウンドを迎えているので、はい、
奥山としてはちょっとチャンスなんですけどね。だからここ奥山こそここは一つ冷静にね。はい、左しのぶの左です。今のパンチどうですかね。いや、当たりは浅いんですけど、いい当たってるんですけどね、はい、ただね、もうちょっとつながるんですよね、しのぶは。はい、奥山にとってはここチャンスだという話ですが、投げを狙います。いや、奥山チャンスですよね、はい、逆にね、出てきてるのはしのぶですけど、ここをうまくカウンター取れるのは奥山の方が僕は有利だと思いますけどね、はい。互いに投げを狙う展開が出てきました。もう残り1分を切っています。最終ラウンド、このミドルから忍は得意にしている攻撃です。ただもうミドルからが作っていきません。後ろに下がります。ちょっともう消耗がありますかね。忍ミドルの跡が出ませんね。ちょっとパンチの回転が今日はないですよね、はい、ケンタロウの時はかなりね連打つなげましたからね。両者ともに消耗がありますでしょうか。残り時間が少ない。組みに行きます。組みに行きます。互いに投げを狙うという展開になってきました。おスタンディングでスリーパーか。あっと、ここで試合終了です。スタンディングスリーパー、スタンディングギロチンが決まるところでした。勝負は判定決着に持ち越されます。タッチ関節も認められています、シュートボクシング。最後はそのシュートボクシングの技を奥山が繰り出したところで試合終了のゴングが鳴りました。3ラウンド終わって勝負は判定決着。判定の結果をお伝えします。ジャッジ津山30対28、青奥山。ジャッジ若林29対28、青奥山。ジャッジ茂木29対28、青奥山。以上、判定は奥山貴博の勝利です。まあ、もう